G7 国防会5月19至21的时阵，伫咧日本广岛举行。嘛，因为即马疫情转好，管制有放凉，观光的人潮嘛有较济。伫咧日本广岛在地做食业者，因就专工推出各种结合西洋的食材甲做法的料理，要来请外国游客。伫咧铁棒顶头的食材甲调味料，整起来正好食款。一寡总部山是一个煮什锦烧。根据广岛的什锦烧学园，这个农业协会伫官网顶的介绍，什锦烧有真侪变化，不过主要是分做两大类。若是以台湾为主的关西方面，会用真侪海产；也若伫台湾比较做广岛烧的，就是广岛方面的什锦烧，伊的特色是用真侪各类菜甲豆菜。广岛方面的什锦烧是将米粉锅倒伫咧铁棒顶头煎做底，结果放真侪各类菜。有一款业者亦会搭配用贝肯丁肉类。不过，这个什锦烧学园针对后疫情时代，也个 G7 峰会期间来的真侪外国游客，因甲放伫咧饼皮顶头的材料，换做西方人较食的惯性的 cheese、哈姆、汉堡，甚至是煎马铃薯，也就是薯条，来吸引欧美的游客。G7 サミットっていうのが今度広島で行われますので、それによっていろんな国の海外からもたくさんのお客様が来られると思うので、その人に多様性に合わせていろんな味を提供できたらなと思い、いろんな国の名前を使って今回来られる、主要の方たちの国のお名前を使ってお好み焼きを作ってます。私たちオールドはちょっと引く感じだと思います。でもヤングはもうどっちかっていうとイギリスとかアメリカに慣れてるでしょ。まあハンバーガーだから感覚がいいと思う。什锦烧的业者是讲，若点一份就当甲一个人一顿所需要营养拢食较嚼，互大家食了较健康佮安全。不过敢真正是安尼时，就再人看。公司新闻，徐嘉玲编译。